にゃんこに近づいておやつを口に入れてあげたら初めて食べる。味に驚いてフリーズしちゃったにゃんこ。飼い主と仲良くスイカを分け合ってた。にゃんこは皮の部分を一生懸命食べてたけど、一番おいしい真ん中の部分を食べてみたら、ストローを加えて、かわいいですね。